こんばんは。こんばんは。今日は TikTok ライブありがとうございました。 MV 撮影をしてきました。イエーイ。ただいま。なんか TikTok ライブってちょっと新しくって変な感覚だった。面白かった。お疲れ様、ありがとうございました。帰ってきたよ。どんなライブだった？なんかでもショールームみたいな感じでしたね。なんかコメントが来て、緊張しました。なんか今日もありがとうございます。今日もただいまー。ちょっとあの意思表明のあのあれか、あの意思表明というかハッシュタグ、せっかくじゃここで書きたいと思います。ここにあるハッシュタグは、かわいい。こんな感じでいかがでしょうか。だったらこの空白が気になる。ちょっとこれはちょっと失敗だな。まあでもどう、いい、いい感じ。じゃん。てってれー。これは確かにドッキリの発音なんですけど、ドッキリの音楽なんですけど、ハッシュタグカイココアを、なんかハッシュタグがなんかちょっと下手くそなんですけど、まあいい感じですか。いい感じ。よきよき。ハッシュタグカイココアを PR 舞台に、皆さんぜひご協力よろしくお願いします。投票がね、なんかね複雑な仕組みで結構難しいんですけど、投票は4月5日から5月3日、1ヶ月ぐらいの期間になります。今はちょうどあれが発売されまして、オンラインお話し会の予約が始まりましたね。皆さんぜひツイートよろしくお願いします。嬉しい。目標に向けて頑張りましょう。ただいま。カープがん、あ、今日投球練習をしたんですけど、その様子も見せてあげたいですけどね。オンラインお話し会でおしまし券申し込みすればできる。まあそうですね、投票券プラスオンラインお話し会で、オンラインお話し会のその部の予約じゃなくて、おしまし券が届く、あ、おしまし券がついてくるという感じですね。
カー本人におしましは完売してない部だったらできるますできます完売なんていうんですか、もし完売してる部だといっぱいいっぱいでそこで押しましはできないんです、でなんていうんですか、押しませない、なんかちょっと発音があれなんですけど、はい、目標に向けて頑張ります。あの月額なんだっけ、あのあれもあれにもつくんです、月額オンデマンド、オンデマンド、あのライブ配信が見れる DMM か、 DMM さん、すいません間違えました、 DMM さんのからも投票ができます。4つ投票の4つの投票に分かれてるんですよね、はい、STU モバイルの投票はファンクラブの投票が 0.5 票です、はい、だから、まあ、チリも積もれば山となるですね、分かんないですけど、きっとそうです。でもすごい楽しみ、どんな感じで、なんで 0.5 票なんですかね、何の違いなんでしょう、中国あまりよくないけど、コツコツです、皆さんぜひよろしくお願いします。初回限定版のさっきもあったんですけど、初回限定版でって言ってくださる方も、初回限定版のあの初回限定版にもついていきます。投票の仕組みをようやもう2日ぐらいずっと読み続けて、なんかようやっと分かったので、なかなか難しいんですけど、解説動画も作らないとって感じですね。ぜひよろしくお願いします。こんな感じです。ちょっとうち PR 舞台かっこいいですね、慣れたら憧れだったんで、明日の配信なんですけど、明日朝がすごい早くて、夜にまた配信しますね。今日今何時ですか、だって今何時なんだろう、あんまり時間分かってないんだけど、今何時ですか、あ9時40分、あダメよあなた、この髪がへたれちゃダメよ、ちょっとへたれないで髪、おっちゃったやばい、なんだなんだ、へたれ髪よ、へたれてるこの髪が、あーあー誰が見よう、はい、誰が見です、でも一緒に頑張りたいと思います。そう、あ今日の MV、 あちょっと MV の話しますか、じゃああと20分くらいしかないんですか、そうあと20分ぐらいなんですけど、
今日と昨日で MV 撮影をしてきましたが、すごい、え、面白いと思います。なんか、え、見ましたか、私の、私メガネかける、メガネかけるんですよ。うん、もう曲はすごいいい曲です。メッセージソング、うん、メガネかけて、メガネかけてるんですよ。すごい丸メガネでセーラー服にショートカットで丸メガネでなんかあのスタッフさんにたくさん笑、あの笑顔をいただいたんですけど、昨日はすごい、いや、なんかもう今から皆さんの想像にいろいろお任せして、もう本当楽しみにしててください。生徒会長とか今あったけど、ガリ弁とか、まあいろんなねキャラクターみたいな、まあいろいろ、でもね、結構ね、結構本当に曲すごく、そう、メッセージ性がある曲なんですよ。し、すごく頭に残ります。絶対口ずさまないようにします。私もうそれだけがほんまに気をつける。 MV を撮ったことがもう解禁になったじゃないですか。だからまあメンバーも曲は知ってるみたいな、ファンの皆さんも分かるじゃないですか。で、なんかちょっとなんか、あれ聞いたことない曲だなみたいな感じでファンの皆さんが思ったら、これ新曲なんじゃないかみたいな感じで思っちゃうじゃないですか。バレちゃうじゃないですか。今まではあったんですよ。あの、今まではなんか、なーなー、なんか、なーなー、無謀とか、無謀の時とか危なかった。無謀ってすごい、トゥルトゥルトゥルとか、なんかトゥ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 ルトゥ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 ルみたいな、そういうなんかあるじゃないですか。頭に残る無謀、なんか夢は覚めることがない。ぜひ皆さんこの後あの YouTube で聞いてみてください。まあ久しぶりに聞いてみてください。あので、そこでなんか、なんでなん、あ、てっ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 てる、前回の歌詞なんですけど、そこのテンポがすごい残って、ショールームでもなんか解禁前なのに言いそうになって、てってってってるってってってるってるるってるって、急に恋中歌いですみたいな、なんかもうなんか今まで絶対あんまりそんな、なんかショールーム中に口ずさまんやろうみたいな、小さまんかったやろみたいな曲をなんか急に口ずさみ出したりしました。私その時ほんまに危なかった。マジ危ない。鼻歌とかよく口ずさむ癖があるメンバーはさらに、たなんかあれだと難しいと気をつけますね。発売は4月13日ですからね。すごい楽しみ。ヘタレタチオの曲の解禁の仕方覚えてますか？最近なんですけど、ツイッターで途中までしかなんか流れなかったじゃないですか。せーのの後、せーの何みたいな、気になるディザー映像あったじゃないですか。断片的に、あ、ティザー映像か、そういうのもすごい面白いなと思った。から今回はなんかどんな感じで発表するんかなって楽しみです。ああいうの面白いですね。ちょいちょい出していく感じ。でも
ヘタレたちはせーのだったけ、なんかさらに気になるみたいな部分あったし、どうなんじゃろうね。小出しっていいですね。こんばんは。局長にもなる。あ、そして今回はセーラー服での撮影だったんですよ。ファンの皆さん嬉しいですか、セーラー服は。どうですか、セーラー服見れて嬉しいですか。お、かわいい、かわいすぎた、好きです、嬉しい、お嬉しい、うむ、嬉しい、かわいい、嬉しい、嬉しい、嬉しい、大好物です、ですな、嬉しい、セーラーめっちゃ似合ってる、メガネも可愛かった、みんなのコスプレが見れてる、嬉しい嬉しい。まだ JK じゃん、一応、一応って呼んでください。まあはい、元気、嬉しい。来年度からは学生の手を超えます、一線を超えます。まあまあ楽しみにしててください。私も楽しみ、どんな感じになるんじゃろって思う。撮ってもらったけど、本当楽しみなことばっかり。頑張りましょう。私がでもセーラー服を着て眼鏡かけて行ったら中学校の入学式に見えるみたいに言われたんですよ。だからこれってどこまで MV のことあれなんだろう、なんか話しすぎて、えこれ言っちゃいけんかったこと、えこれ言っちゃいけんかったことみたいな感じ。これファンの皆さんの反応を見て、えこれまだ言っちゃいけんかったことみたいななったらいけないから。はい、ドライヤーが始まりました。母君のドライヤーが始まりました。何の音ってなったらいけないので先に言っときました。やばい、足がしびれる。ダンスの時は別衣装だよね。どうなんじゃろ、わからん私。まだ何も、どうなんじゃろ。今回の MV 撮影は特殊だったけ、なんかね、私もびっくりしました。うん、なんか肩も足もなんかあんまり疲れなかったっけ。てか今携帯の充電を挿しとるんじゃけど、携帯の充電をね、携帯の充電を挿しとるんじゃけど、携帯充電さしながら使うとなんか携帯がダメになるらしい、さやかが言ってた。あんまり良くないって。携帯の寿命の話をして、よくないんじゃ。あ、食べちゃダメだよ髪。そう、バッテリーをあんまりそういう地域にて。サーヤンです、サーヤン。サーヤンか、サヤか。そう、バッテリーが悪くなるのはダメなんですね。携帯って何年ぐらい使えるんですか。2年ぐらい、4年、5年ぐらい。5年使ったら結構使ってるなって感じですか、携帯って。最近の携帯の
あの地味がからん。さやかとさやかりん、今も充電しながらしてます。さやかりんはさやかりん。5年はすごい。2年、2、3年か。かれこれ5年くらい使う。5年はな、長いんじゃろ。え、長いんじゃ。私なん、あれなんやろ、アンピーは。あ、アンピーはアンナ。あ、今日その話したんですよ。なんて呼んだらいいん、嬉しいん、嬉しいってか、なんて呼んだらいいって言ったら、アンナでいいって聞いたら、なんか、あ、アンナ嬉しいですって言ってて、言ってくれたんですよ。自分のアンナっていう響きが好きになったんだって。2期生のメンバーがいっぱい話してくれて嬉しい。パッて先輩らしくない。あ、ブログも更新したんですよ今日。なんと、普段もおっとりしてる、おっとりしてる。なんか今こうコカさんって呼ばれて、コカさんって呼ばれるようになって、まあ呼ばれるじゃないですか。そしたらなんかちょっとまあ恥ずかしいんですけど、その時になんかあの私が STU に加入して、まあ、何も知らずなあちゃんのことを即なあちゃんって呼び始めて、周りのメンバーがびっくりする意味が分かったみたいな。よくなあちゃんって呼んだなと思って。あ、例えばサッシーもその時本当になんか、そう、なんか岡田奈々です、なあちゃんって呼んでね、仲良くなりましょうって言ってけ、なあちゃんって呼んでたんですよ。でサッシーもあの今日はよろしくお願いします、サシコって呼んでください、サシコって呼んでもいいよみたいな感じで言われてけ、サシコって言ったら周りがみんなびっくり。もうそうなん、素直でよろしいっていうか、そうなあちゃんって呼んでいいよって言った時、あ、じゃあなあちゃんって言って、さしもさしこって呼んでいいよって言って、さしこって呼んだらみたいな、そんなことがありましたね。でもこう先輩になってみて、後輩ができて、みんながココアさんココアさんって呼んで、ココアって呼んでみてみたいな、ココアって呼んでみてってなんか話の流れでね言ってたんですよ。そしたら、呼べないですよってあの言われました。そうだよね、呼べないよねって。すごい心の広い皆様に恵まれてたなって思います。サラピはココアちゃん。あ、そう、サラちゃんはココアちゃん、サラピはココアちゃんって呼ばれます。ココアちゃん、ココアちゃんって、うん、2期生のメンバーとどんどん仲良くなれて嬉しいですね。
コアシャン、あとパセリもコカーシャンって呼びますね。そんなメンバーとのお話でした。すごいな、急にいらないメンバーとどんどん、あと5分あと5分で終わっちゃうのやば。あ、そうですね、あとチェキ会と、チェキ会の今日ね、チェキ会のあの今宣伝をいいのってありがとうございます。あのチェキ会の申し込みが始まりましたね。今回もあるということで、前回もまだ参加したんですけど、参加してきやったよね。恒例のチェキはやっぱり今日もチェキと、チェキはなんかあのサインがあるじゃないですか、で名前も書くじゃないですか。私雑誌とかの撮影でファンの皆さん読者プレゼント用のチェキのあのその写真使わない方のチェキをメンバーからもらった時にすごい嬉しい気持ちになって、あ、これってファンの方ってこういう気持ちで受け取ってくれてるのかなと思って、その時になんか自信を持ってチェキっておすすめですってあのはいあのおすすめする気持ちになりました。だから皆さんチェキおすすめです。ぜひ私のチェキをゲットしてください。はい、ではランキングを読みます、時間がないので。はい、13位、コウマさん、12位ラームさん、11位水鉄さん、10位黒蜜きなこさん、9位猫コアさん、8位もや太郎さん、7位クルトさん、6位ひささん、5位奄美魂さん、4位背景さん、3位ナッシーさん、2位癒し系さん、1位はスエンさんです。ありがとうございます。はい、ということで今日も一日お疲れ様でした。皆さんこれからもどうかよろしくお願いします。あと何分何秒だろう、キャッチフレーズじゃあいきます。 STU の中で、あ、ココアとお願いします。いきます。 STU の中で一番ホットな女の子はココア、ここは。はい、ありがとうございます。いつも心に愛を、広島県出身18歳のカイコカーです。いつもありがとうございます。ハッシュタグカイコカーを PR 舞台に、ぜひ皆さん応援よろしくお願いします。バイバーイ。バイバーイ。